緊張してますわ、今。いつも見てますよ。嘘でしょ。いや、面白くて、タツルさんが出たやつとかもそうですけど。ああ。はい。なんか、自分の名前出てこうへんかなって見てます。すっきり出てきたじゃないですか。はい。っていうタイミングで、オファーいただいて、すぐT シャツ販売、T シャツとかパーカー販売してるって知ってたので、こうサイト調べたら、9日、発送まで9日ってなって、間に合わないかって、諦めちゃった。こんにちは、こんにちは、ジョーです。さあ、今回は J リーグ推進委員会金 J 盛り上げ企画になりまーす。あー、さあ、もういよいよ開幕しますので、もう早金 J、 もういきなり川崎対 FC 東京のクラシコということで、はい、今日は川崎フロンターレから上りだと恭平選手に来ていただきました。よろしくお願いしまーす。よろしくお願いします。いやー、ありがとうございました。はい、ありがとうございます。先ほどちょっと話を聞いていたら、このメガネをしているキャラは、ファン間等で確立されているのぼりプロデューサーのぼりP ということでいいですか。何をやられるんですか、はい、のぼりプロデューサー。ファン間の企画だとか、その内容構成とか、スタッフの方が中心にやるんですけど、それをチェックしたりとか。本当にプロデューサーじゃないですか。そうなんですね。さすが、はい、すごいな。ありがたいことに。でも川崎は本当企画自体がもういろんなことをやりますからね。うん、そうですね、もう本当にもう逆についていけないぐらいぶっ飛んだ企画とかもあるんで、楽しませてもらいながらってこうチャンピオンになったシーンとかでも、やっぱりそこでもプロデューサー力を発揮するじゃないですか、うん、はい、もう、あ、出てきた、上り出てきた、来た、なんかやるみたいな感じ、雰囲気あるじゃないですか。そうなんですよね、あれなんかやるやろうなっていう雰囲気もちょっと自分としては難しい感じもなって、うん、あ、そうだね、はい、どう出たらいいんかなって年々なってだってちょっと、まあ去年の話になっちゃいますけど、まあ、セレッソと試合した時に川崎が、まあ、ヨシトがこう川崎のサポーターの方に行った時に、ノボリとか、まあ、家長とかみんなこう一緒にやってた選手たちが後ろからちょっとなんかついてって、最終的に胴上げみたいなのやったじゃないですか。はいはい、はい、ああいうのも僕家長に聞いたんですけど、はい、みんなで考えてたのって、いや、ノボリとやろうかって話しました。はい、そこもプロデュースしたんでしょ。そうですね、まあ本当に発表した直後の試合がフロンターレだった、うん、だからこそ、その出て行って走りながら胴上げしよっかっつって、はい、すごいよな。本当は190何回かやりたかったんですけど、そう、ゴールするね、はい、はい、おじさんなんでちょっと腰がすぐさあ、今年いよいよ3連覇がかかる年になりますけど、まあ、いきなり、まあ、FC 東京っていうところで、なんかこうチームとか、まあ上り自身が、え、東京みたいな感じってあるんですか。そんなのないですか、もう川崎の選手。いや、もう全然ありますよ、やっぱり。あるの。クラシコもそうですし、まあ神奈川ダービーだったりとかもそうですし、まあどこのチームともやるときは本当に危機感を持ちながらやるんですけど、よりやっぱ東京となると注目度も高いですし、まあ近 J ということで、まあ1試合だけしかないので、うん、やっぱ今年のフロンターレ強いなっていうのも見せつけて脅威を与えないといけないと思いますし、やっぱそのスタートがやっぱ大事になってくるなっていう感じはあります。開幕の近所って結構見る人が多くてすごく注目されるじゃないですか、はい、やっぱそれがまあ連続して、まあ、去年もそうだったと思うんですけど、よし俺たちまた強さを見せるぞみたいなところもある。やっぱ J リーガーもやっぱりアウェーだったりとかでやっぱ見る機会もすごく多いので、その近所、なるほどなるほど、まあ、サポーターの方もそうですし、うん、他のチームの選手自身にもしっかりとその見せないとシーズン通して戦うのも難しくなってくるのかなっていうのもあります。そうだ、全泊してるチームの選手だから間違いなく見るもんね。いや、間違いないですね、もう食事会場とかでスクリーンでするぐらいなので。いや、そうだよな。ホイトさんとかこういっぱいなんか聞きたいことがあるって言ってないですよ、お嬢さんは。いや、いっぱいありますよ、はい、そりゃ。去年の青津って我々の見ていただきましたか。ああ、見ましたよ、はい。
予想と一人だけあれですよ、ね。一人だけ違ったんですよ。そうなんですよ。あれ。我々がのぼりさんを押してたっていうのだけをね。はい、ありがとうございます。はい、もうしっかりと、はい、ディフェンス部門も見て全部見ながら最後迷って、はい、もう本当にサッカーしてる方にそうやってなんか評価してもらえて本当にすごくめちゃめちゃ嬉しいです。今年はね、うん、本当ベストイレブンね。はい。ぜひ選ばれてほしいなと思ってるんですけど、はい、今年前の選手がちょっと変わったじゃないですか、はい、三笘選手からこう、はい、まあ去年途中からですけど、はい、ちょっとそこでご自身こう工夫してるようなとこってどういうところですか？そうですね、まあやっぱ前の選手の特徴を生かせるように、まあ、工夫しながら、試行錯誤しながらどうやったらいいかなとかすごく考えながらやってたシーズンで、なかなか自分の良さっていうのも出せていないなっていうもどかしさもありながら、うん、でもこのオフでしっかりと頭をまた整理して、シーズン挑めると思うので、また使うだけじゃなくて自分もしっかりと特徴強みを出せていけるようにしていきたいなって思ってます、うん。なんか得点をこう狙うような意識とかあるんですか？去年なかなかずっとね、そうですね、得点得点って結構最初の頃言われてて、はい、やっぱフリーランニングとかそういうランニングのところがやっぱり考えながらはやってますけど、やっぱりゴールっていうのがやっぱ重要になってくると思うので、山根選手とかもゴールもそうですし、アシスト数もずば抜けて多いですし、やっぱそこら辺はやっぱ意識していかないといけないなっていう数字のところは思うので、よりゴールに目指してやっていきたいなと思います。 J1 でいうと4シーズン得点がまだないんですよね今。そうですね、4シーズンないです。ちょっと信じらんないです、ね、いや本当そう、惜しいっていうかね、うーっていうの結構あるんですよ、うん。まあ、右と左でやっぱり前の選手の特徴が違うから、なかなかねゴールに絡んでいくっていうことが難しかったりする時もあると思うんですよね。もう行っちゃう選手が左はいるので、うん、いや言えながらため作りますもんね、うんうん。まあ、インナーラップなのかオーバーラップなのか、まあ、そこのコース取りによってもだいぶ変わってくるだろうしね、はい、すごくむず難しいというか、それこそ頭整理してやんないと、立ち位置もね、川崎の選手たちは相当みんな考えながらやってると思うし、うん、フリーランのコース取りもそうだよね、はい。そうですね、もう相手選手だったり、見ながらランニングかけて判断変えたりとかしてますし、まあ、上手い選手も多いので見れる選手、ゲーム作れる選手だったりっていうのも、多分今年、亮太も、大島亮太も、怪我なく来てるので、うん、まあ、そういった選手とかゲーム作れる選手がいるので、任せて自分はゴール前にやっていきたい。いいですね。いいですね。いいですね。なんか昔の登里選手ってこう突っ込んでってドカンと左足みたいなイメージがすごくありますけど、もうほんまに止めるの簡単ぐらいな。単純でしたよ、本当に自分でプレーがね、何考えてサッカーしてたんだろうってやっぱ思うぐらい、うん、もうやりっていうかもう、うんうん、もうそうですよね。どの辺からちょっと変わってきた、自分なりに工夫してくるするようになったなっていう感じですか？やっぱサイドバックやり始めたぐらいと、やっぱ風間さんのサッカーになったっていうのもそうですし、あ、まあ、試合出れない時期に試合見る機会が多かったので、まあ、怪我とかもあったりというところで、なんかいい意味でプレースタイルを忘れたじゃないですけど、うんうんうん、いい意味でなんかそれで頭使うようにできたのかなっていうのも今改めて思うところがあります、うんうん。楽しくなってくるよね、きっと。そうなってくると、うん、でも本当に今すごくここ数年楽しくやってますし、充実してきてはいます。川崎でこうトレーニングからやっぱり質が高いじゃない？で、はい、まあ本当に細かなところからすると、こう
まあ、止める蹴るじゃないは、まあ、そこはしっかりとできなきゃいけないってことが大前提であって、で立ち位置を気にしなきゃいけなくて、で狭いスペースでもうそこので前を向かなきゃいけないとか、練習の中でも強度が高いと思うんですけど、はい、その練習のままが試合に出るっていう感じでいいんですか、川崎。あ、もう本当にそのまま出る感じですね。シーズン始まれば相手の対策だとかそのなってきますけど、相手のその対策とか分析した中でそういう形狙いとかっていうのは試合で出たりもしますし、それ以外にもその基本その止めて蹴るだったり、そのいい立ち位置からいつボールを引き出すかとかタイミングのところっていうところはやっぱりしっかり止めることでボールを受けたりするタイミングが見計れるっていうか、そういうところがあるので止めるっていうことは本当に大事だなって思います。選手の要求はお互い高いのかな。高いですね。ちょっとのズレでやっぱりこだわりが強いですね。やっぱ出す足とか、やっぱ相手の遠い足に出したりとか遊びのパスで、なるほど、そういったところの出す足こっちにしてとかっていう要求はやっぱりありますね。誰の注文が一番厳しいですか。でも注文というよりなんか、うん、自分は結構家永選手なんかたまにボソッとあのもうちょい遠いところから見てみとかそういう感じで一言のそのアドバイスとかもらったりしますね。全体その止めた時にもう一個奥から見といてって、遠くを見ることで、うん、その相手を動かしたりやっぱり相手のポジションがやっぱり変わってくるので、遠ければ遠いほど多分その遠いところ見られたらディフェンスって、うん、遠ければ遠いほど移動しないといけないので、やっぱ相手動かす意味でもやっぱ目線とか大事になってくるので、うん、そういったところを言ってくれたりとかはしますね。今年のこう新戦力組とかこうキャンプで一緒にやってみてどういう手応え感じたか聞いてもらっていいですか。チャナティップだったら本当に技術も高くて、まあ、多分インサイドもやったりとか、まあ複数のポジションをやることにもなると思うんですけど、ノブリの前にも来そう、もう来そうな感じもしますし、お、はい、フロンターレのまた新たな強みになるなっていう感覚はあります。なんかボールを預けてワンタッチで返してくれたりとか、そういう器用さもあったりで、ドリブルもあったりで、やっぱ立ち位置もいいので、やっぱボールを預けられる人がいるのがすごく、あの後ろとしてはめっちゃ助かりますね。打開してくれるので、ワンタッチとかドリブルで。ルーキーたちはどうですか。ルーキーは個性もあってやっぱ技術がすごく高いですし、すごくあの力のある選手が、もう新卒って感じしないぐらい力ある選手が入ってくるので、やっぱもうすごくビビってはいます。だからやっぱり、ね、はい、向島さんが連れてくる選手たちの質が年々上がってるなみたいな感じは。そうなんですよね、はい、大学ナンバーワンとか高校生ナンバーワンとかも入ってきますし、佐々木朝日を向島さんが取ってきたんですけど、同じポジションで入れてくる向島さんを一瞬恨みましたけど、うん、そうだよ、逆に若いもんにはまだまだ負けんのみたいなのあるんじゃない。はい、もう全然負けない気でいます、うん、佐々木朝日はやっぱ、うん、身体能力も高くて、うん、それだけじゃなくて技術はすごく高いなって、うん、やっぱインサイドパスとかのワンタッチのパスとかそういうのも含めてすごくレベル高いなっていうのは思います。セコとかはどこで 使われてるんですか。さっきはインサイドかアンカーで、やっぱそのなんか横浜 FC さんのそのイメージ、ボールしっかりと握りながらやるっていうところで、やっぱ立ち位置も明確ですごく気が利くポジション取ってくれて、すごくなんかイメージと違ったのは、なんかすごく動けてハードワークとか球際とかもすごくいけて、なんかアジリティ能力がすごくあるなって思ってて、セカンドボールもすごく拾ってくれますし、
フロンターレらしい強度の高い選手だなって思いますね。必要なフロンターレに必要な、その中盤で必要なスキルを全部持った選手だなっていう、あの一緒にやってて思ってます。あと谷口選手が日本代表呼ばれて最終予選で素晴らしいプレーしたじゃないですか、はいはい、ああいうのってやっぱすごい刺激になったんじゃないかと思うんですけ ど, どうす、いやめちゃくちゃ刺激になりましたね。チーム全体で多分やっぱりよりなりましたし、うん、鬼木監督も常にやっぱりそういうことは言っていて、やっぱ国内でやっぱフロンターレで山根も そうですし、谷口も選出されてやっぱり もっともっと、突き抜けて個人個人がでチームにやっぱ還元していくっていうところはすごく意識してるので、やっぱ選手一人一人のモチベーションもすごく上がってます。僕自身もやっぱりそうですし、みんなやっぱ士気はやっぱ活躍はすごく刺激になります。まあ、開幕というか今週最初はジェジェウがねいないっていうところもあると思うんですけど、そ, す、ね、まあ、その辺はこうチームとしてどういう考え方を持ってるんですか。そうですね、まあ本当にジェジェウがいないのがすごく痛いですし、まあ、シーズン通して、まあ、ハードなスケジュールでの中で、まあ、いないのも苦しいですけど、まあ車屋慎太郎だったりもそうですし、谷口翔吾も山村和也もそうですし、KKR 選手が多いのでコミュニケーション取りながらできればなと思います。もう東京のイメージとかはもうみんな共有してるの、まだ準備いう。そうですね、まだ準備段階にはなってますね。なんかだいぶサッカー変わったみたいな噂も流れてます。そうなんですね、ポゼッション、その、うん、アルベル監督でやっぱもともとその前線もそうですし守備もそうですしディフェンス中盤もいい選手がいるので、サッカー変わって不安も多いですけど、初めの方に当たれるっていうところの、はい、感覚はあります、うん、やっぱ最初の方は難しいイメージがあるので、しっかりと好きっていうところをついていけるようにやっていければなって。やっぱ情報とかも多分非公開とかだったらトレーニングバッジとかやっぱ情報もないので、しっかりと相手がどう出てくるかっていうのをもうすぐに見極めてゲームを進めていかないといけないなっていうところはあります。でもディフェンダーとしては FC 東京の強力なブラジル人とか長い選手でゴリ押しに来る方が嫌だったりもしません？いやもうめちゃめちゃ嫌ですよ。そうですか。ですよね。はい、レアンドロだったりディエゴ・グエラだったり、うん、アダ・ユートンが、まあ、右左真ん中どこで来るかって、もうどこも一緒やみたいな。俺のサイドアダ・ユートンじゃないか、アディエゴもう一緒やっていつも、もうどっちも嫌やなと思って。東京はまあイメージと違う本当にサッカーになるかもしれないし、でもそこのストロングは同じっていうかね、変わらない部分はやっぱり強さ残ってるんだろうね、はい、やっぱ開幕ってところはもう大きいなっていうのはあります。やっぱいいスタートを切りたいですし、やっぱお互いしかも玉川クラシコっていうところでバチバチに熱い戦いになるなと思いますね。3連覇ってなんか意識したりしてる？すごく意識はしてます。前回はねそこを止められて、もう一回 再チャレンジですからね。はい、そうなんですよね。3連覇前回できなかった時に鬼木監督がその負けてタイトル取れなかった時にリーグの、うん、来年から3連覇また目指すみたいな言って、1年3年でまたチャンスが来たので、その言葉に奮い立たされたというか、まあ本当に難しい、シーズンになると思いますけど、しっかりと戦っていきたいなと思います。こんな真面目な感じで大丈夫ですか、プロデューサー的に？そうですね、なんかもっとあれなんか言った方がいいかなと思いまだまだ足りてないからキャンプで面白いこととかありました？キャンプで面白いこと、チャナ相当人懐っこいというか、すげえ古文感出してくるんですけど、古文感、そうそうそう、先輩先輩ってめっちゃ来るんです。ああ、そういう言葉は覚えてんだよね、こう。そうそうそう、めっちゃすごく人間性が良くて、人懐っこくて、
登里軍団ってなんか勝手に俺がメンバー決めて言ってるメンバーいるんですけど、そこにもしっかりと入れようかなと思う。その軍団はどういう影響を持ってるんですか？脇坂、うん、山根、谷口、うんうん、でよくあの試合後、今はもうコロナ禍で行けてないんですけど、うん、試合後とかに行ったりしてて、うん、もう入団当初から、山根とかもで旗手とか三笘とかも来たりしてて、でその子らが全員日本代表になっていい、すごいすごい、やっぱりすごい影響力すごいじゃないですか。影響力だ。パワースポットって言われてるんですけど。パワースポット、はい、でもあれでしょ、ノーベルが入れ入れっていうわけじゃなくて、こうみんながこう浸ってくるわけでしょ。当然そういう雰囲気なわけでしょ。強引に入れるの？違うでしょ。いやもう強引にはもう入れないですよ。はい、でも親分的な感じあるのかな？登里って昔からそんな感じなの？いやもう全然親分というか、ただ本当にそこら辺が雑に僕のこと扱ってくれて、その先輩先輩って感じでもなくしてくれるので、結構意外に30今年2になるぐらいの年で、僕も結構下の選手とかも増えてきて、そうだね、やっぱ先輩感っていうよりはなんかまだ友達感でおらしてくれるそのメンバーが、はい、雑に扱ってくれるので。将来は監督とか考えてるんですか？いやー難しいなと思います。今批判とかやっぱ怖いので心の強さ求められますもんね。はい、そうですよね。でも 前にさ、向こう島さんに話をこのね、主義メガネとか聞いた時に、うん、はい、やっぱり一番こう、まあ、取ってきて、うわー変わったなというか、すごくなったなっていうのは、多分登りのことを言ってたと思うんですよね。うんうん、ああ、はいはいはい。自分の、まあ、川崎に入った時から今の姿って描けてた？いやー全然全然全くで、やっぱ勢いというか自信があったので、うん、ルーキーの頃とかは、うん、やっぱもうその俺が感で入ってきて、うんうん、で1年目まあ試合も出れなかったんですけど、まあ得点も取ることができて、でまあ自信もあった中で2年目とかから結構自信失う感じになって、でまあレンタルでどっか行ってカテゴリー下げて、そうやってまあ終わっていくのかなっていうのはすごく思ってました。だからもうレンタルで出て、うん、切られて終わるのかなっていうのも感覚ありました。もうその実際そういう話はあったの？外行くかみたいな。ああはい、何年目の時でしたっけ？実際4年目の時にレンタルで出るかっていう話はありました。そうなんだ。でも自分ではいやここでっていうふうに、そういう判断だった？いやもう外でっていう形だったんですけど、監督と強化の人がまた話して戦力として考えてるからっていうふうに、また、まあ、結構話進んではいたんですけど、ああそう、もう直前ぐらいでもう一回やっぱり出されへんってなって残るようになりました。ここでちょっと腹くくったというか気持ち変わったみたいな。そうですね、もうやるしかないってなって、でもまあキャンプで紅白戦とかでも全然試合出れない状況だったので、うん、その時も戦力として残すってなったけど、状況は変わってはなくて別に、うん、でその時にから紅白戦で試合出るってなったら、やっぱ前の選手が多かったのでサイドバック、はい、そこからサイドバックやり始めた、うん、でも本当に残してくれてよかったなっていうのは思います。じゃあ自分の思いでサイドバックになったのではなく、まあ、紅白戦で前が埋まってたのでそこやるかみたいな感じで、そこやってって言われて、それがきっかけなんです。出るポジションがなくてサイドバックっていうのがきっかけ。すごいね、やっぱきっかけはというか、やっぱあるよね。自分の本意ではない形でなったけど、うん、でもそこにある意味
まあ、登里っていう選手の、まあ一まあ、僕らからすると一番今イメージがぴったり合ってるし、やっぱ強力なサイドバックで左、なんで代表とかないっていうふうにすげえ思ってるね、僕たちはそうやって思ってるぐらいだから、はい、そこのイメージ、まあ、きっかけは大事というか、でもそれも持ってる運だからね、うん、はい、本当に持ってるなと思いました。いや本当だよね。でこうやってフロンターレにずっと今年中4年目でいさせてもらえてるので、いやでも、はい、こう運って言いますけど、そうやって左サイドバックやらされた時になんだよサイドバックかよってなってたら終わってたわけじゃないですか。そこでこう、そこでもう一回じゃあここでやってやるよってなったからこそ今あるわけですね。いやでも本当にあの当時あのそういう雰囲気が出てたみたいで、でちょうどあのその時相馬監督だったんですけど、うん、そういうなんか外に出とけばよかったっていう雰囲気がちょっと出てるぞっていう、うん、あの話してグラウンドで、まあでもサイドバック経験者だったじゃないですか、うん、やっぱそのうん、でいろいろ聞きながら、でもそれをあの飲み込んで、うん、もう自分なりにやっぱりサイドバックで、まあ、与えられたところでやっていこうっていう気持ちにもさせてくれましたし、うん、本当にその辺で、はい、実際態度にはちょっと出てたりまあでもねそれはまあ出ちゃうやん、ね、若かったですだって車屋だって今はこうセンターバックみたいになってるもんね。はい、はい、めちゃくちゃいいですねやっぱり、うん、能力も高くて強く、あの体重も増えてすごく、体大きくしてる、大きくして強さもあって、でもスピードももともとあるし、うん、でビルドアップもできるし、ボールも運べるしってすごいあのプレイヤーだなってやっぱり思いますね。いやここから代表とかも、うん、上里軍団に入らないと代表には無理なんじゃ。でもあいつは車屋軍団っていうのを作ってる軍団なんとかじゃないです、2つあるみたいな2つやの立花田健人とかが多分車屋軍団の、なるほどあそうなんだ、立花田も代表はないかな、いやもう入ると思います、入ったら吸収しようかなと思います、なるほどそこはね、そういいですね、そういうのね。いや、でも今年本当に3連覇がかかる年で、まあ、いきなりね、近J で、開幕で、はい、今がクラシコで、はい、まずは勝利を目指して頑張って、そうですね、フロンターレここにあるみたいな試合を見せてもらって、はい、絶対勝ち点3取らないといけないと思いますし、はい、もうホームなので。ゴールを目指し、ああ、いいですね、はい。そうですね、もう今年は。ズドン行っちゃってください。はい。ズドンで、はい、ネットを突き破ります、ダミアに合わせるふりしながらのニアにズドンとか、はい、いやありそうですね、やっぱり、うん、もう警戒されますし、うん、ね、結構それはあるかなと思います、うん、はい、今アドバイスもらったのでちょっとクロスの上手い人はそれをやればいいんですよ、一回見せると違うんですよね、いやシュート打ったみたいな、はい、うん、でそれシュート打ってもし外して登り登りってまたあの前のダミアンにアピールされたスローインの時みたいにならないですかね。そしたら今度あの胸トラップのところにボールあの当ててあげてオーバーヘッドダミアンにさせてあげれば大丈夫、はい、ああ大丈夫ですね、決めりゃ文句言われないですから大丈夫です。そうですよ。いやもう狙っていきます、はい、軍団に俺が上がったら出せって言っとけば大丈夫、はい、確かに応援してますのでぜひ頑張ってください、はい、はい、すいませんわざわざありがとうございました、本当にありがとうございました、ありがとうございました、よかったです、ありがとうございます。